感じやな。いいですね。着火剤いいですね。これ使えるな、使える。ほとんど使えない市販のやつ。ええやん。ええやんばいや。もう完璧映ったよ。聞きましたね。でかいな。この焚き火台ええやろ。いいですね。塩はもっと。鮎は塩でいいですもんね。そうそう。ヒレのところにいっぱいつけんの。
この直下がええで。めっちゃいいですね。使えるっていう。何欲しいっすね。抑えや。これで。これで。これ使えませんか。ええぞ。いいですか。網にぶっ刺すとか。またいいですかね。いやもうええでキーは。いいですか。着火剤すごいですね。着火剤の威力が。何回か使ったんですけど全く使えないですよ他のやつ。これだったらバーナーいらんわ。ここ刺せないですか。今ここにな。あめっちゃいいですねそれ。遠火でな。いいですね。あれ映ってるかな。これテントだと出んのか。いやわかんないか。なあ。あんなんで寝るんすかね。雨降ってないからいいけど。めっちゃいいですね。もらっていいですか。イカの当てだ。いかん。はい。イカって車っすかね。あ、車かな。はい。開いてます。開けるわ。はい。開いてるわ。ミラー立ってるやろ。はい。開いてる。後ろちゃうわ。
できます。ここ上置いてて。バージョンみたいなの持ってきてくれた。ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。焼けた？今焼いてる。めっちゃいい感じで。あげときます。あんなあれやな、そんなえ？火では焼けます？うん焼けます。豆腐でじわじわやってきます。あれ、明日雨降るんだね。そうみたい。テントどうするんだ？テント乗りたい。まあなんとかします。あっちの人たちみんなでやったぞ。なんかね、向こうの人たちテント張っとく気配がないんですよ。ジムのやり方がわからんかったみたい。本当。ほんで私こうしたら、あーなんて言って、あちょうど来たらすぐ来たんやで、あの子たち。あ、そう、6時に。でここがくれたし、ああ、そうあのテントで寝れるの？わからない。は？わからない。レジャー地ですね。あそこまでなら、今こう出た道、あれ以上下がると、また、全然雲。じゃあゆっくり。ありがとうございます。すみません。入れてやるんですか。その上にそのままそれ食べれるね。これは。うん。いや、火のつける。ああ。ちょっと待って。はい。もうつけたで。ありがとうございます。ピッツを持ってきました。ピッツ。もうしちゃっていいですか？ああ、まあまあいいんじゃない。これそのまま食べれるかやで。これですか？うんそのままいきます。いや、どちらでもいいよ、俺は。そのままのやつか。焼いた方がちょっと美味しいかもしれない。そうそう、あんまりやった方がいいかもしれない。このままいける。美味しそう。割り箸。割り箸でいいですか？いけます。知らんかもしれんかも。動画ええんじゃん。もうええっすね。